青学に関してはいろいろと入試形態が複雑化してどう受けりゃいいのみたいな、実際受かるんですね本当にね。現代文だけで受けられるんで、あの丸々時間あるかって絶対狙っといた方がいいと思います。そうで始まりましたモテチャンネルです。さあ今回は平瀬屋のも早稲田合格塾代表の平です。よろしくお願いします。森田先生、昨日から僕龍が如くの YouTube のゲーム実況を見てるんですよ、はい、151.5 時間連続ゲーム配信というのをやってるんです。その中で出てきたんですけど、ラグビーの審判ってあんまりラグビーのルール分かってないって知ってます？どういうこと？あのね、ラグビーってルールブックが超分厚いんだって。ああ、なるほど。でもうめちゃめちゃ大変だから、うん、審判するような人たちってちょっと待って多分ファールみたいなのとか、いちいちルールブックとか確認したりとかして審判ぶるやつらが審判やってるっていう、今日の話はそうやってまあ審判ブルやつらのそのブルではないんですけれども、はい、ブルー山学院大学ですよ。なるほど。ブルー山学院大学の新入試に関するお話をしていきたいと思います。あそこ緑だよね、カラーね大学からまあでもほら青信号ってことでしょ。あれはね、昔は日本語の青は緑を含んでたからですね。素敵今のとこほぼカットだと思うけど、変わるから、うん、青学立教は質問が多いところですね。やっぱそうなんですね。青学に関してはいろいろと入試形態が複雑化して、うん、どう受けりゃいいのみたいなところが分かりにくくなってくるから、やっぱ質問も出るだろうし、あと実際人気もちょっと落ちてます。だいぶ落ちてます、うん、明治は人気上がってるんですけどね。じゃあそこを分かりやすく平さんが解説します。そういうこと。今日はだからこそ逆張りの青学だって話です。逆張りって何？前張りの逆かなんか後ろに貼ってる隠せてないやんけ逆張りっていうのはギャンブルとかね、競馬とかでこうあえて人気がない馬にかけたりとかして、でそこで当てに行くみたいな、板野先生がよく使う言葉だな。あ、なるほどね。今日この話を聞くと皆さんちょっとね、青学受けてみようかなって気になるんじゃないかなと思いますね。うん、実際受かるんで本当にね、人気が落ちてる今だからこそですよ。まあ学部がすごく多いの でしかも学部によって全然違うんで、ちょっと絞ります。紹介する学部を3つに絞ります。まず1つは看板学部である経済学部、そして2つ目は森鉄チャンネルでも結構おすすめで行くといいよというふうに言ってた国際政治経済学部、そして3つ目は早稲田文学部とか受けるのやつら、やっぱ明治文とか立教文みたいな感じで割と文学部路線好きなんで、ブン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 ですよね。 BKB 違うよ、ハード YouTube でしょ。そこそっちかこっちね。ここでまた青学の文学部がね選択肢に入ってくると結構合格可能性高めてあげられるんじゃないかなという話もあったので、この3学部にちょっとこうね話を絞ってねやっていきたいと思います。まず青学、入試は3タイプあります。1つ共通テスト利用、はい、そして2つ目全学部入試、こちら2月7日にあります。そして3つ目、これが個別学部入試ですね。2月9日から2月19日までの期間であります。この3学部の配点と受験科目についてちょっとお話をしていきたいと思います。まず文学部からいきたいと思います。個別学部入試、共通テストと独自入試、もしくは独自入試のみの2つの型が個別学部試験であります。英文とか日文とか普通文とか、まあいろいろ学科があるんですけど、文学部の中でも学科によって微妙に配点とか科目とかが違うんで、ここ受ける方一番要項見ておいてください。で次に国際政経、国際政経は共通テスト100点分、そして独自試験が100点分の、まあ、100ですね。でここの特筆すべきポイントは、共通テストで古文漢文がいらないんですよね。現代文だけで受けられるんで、あの丸々時間あれ使って、うん、国語ってね一番こう時間が厳しい科目なんで、古文漢文をカットしちゃうことによってで現代文だけで狙える、まあいい学部かなというふうに思います。でまあこの文学部にも国際政経にも言えることなんですけれども、共通テストの点数が超でかい、うん、もう半分、うん、半分ハロー YouTube ですね、はい、次に3つ目経済学部、経済学部は独自問題2科目で受験が可能です。まあ独自試験2科目ということですね。で国語がいりません、うん、これもやっぱり国語苦手な人にとってはこう美味しいですよね、うん、でまあ英語150点と選択科目が100点、ここね特に数学選択者の方 B 方式という方式で受けるんですけれども、絶対狙っといた方がいいと思います。なんでかっていうと青学でしょ、で数学でしょ、一体どんだけの実力の人がどれだけの数受けに来るんだっていう感じがしちゃうんですけど、この枠がね100名分もあるんですよ、うん、これはね青学1超おすすめなんで、うん、あの数学選択者の方はこの青学入れる可能性かなり高いと僕見てますから、しかも看板学部にちょっとこれはぜひ見ておいてください。ちなみにあの踊る大捜査線の青島俊作刑事、彼も青学経済学部出身です。設定が設定がそう
ではこっからは独自試験ってどんなのが出るのっていう話をねしていきたいと思います。でまず独自試験なんですけれども、文学部からお話をしていきましょう。学科によって結構いろいろ違ってて、英語、国語、総合問題、社会、小論文800字の中から2つもしくは1つ、複雑なのよ本当に。学科の数だけ違うんですよ本当に。で例えば英語英文だったら英語とか、英語と総合問題とか、国文だったら総合問題と国語みたいな感じになったりとか、結構ね組み合わせがいろいろあるんで本当複雑です。文学部受ける方のほとんどは、まあ、日文と英文がほとんどだと思うので、ちょっとまあ日文英文でちょっと話を絞ってやっていきたいと思います。謎の総合問題というものが実施されます。でどういう問題かっていうと、まず英語なんですけれども、まあ、ライティングの力をリーディングリスニングと絡めてみたいよっていうのが受験要項にありまして、でまあ、ちょっと見てみると、まあ英作文なんですよね。ただ課題文があっての英作文、そしてあと音声を聞いてあなたの描く理想のリーダーはどんなですかみたいなね、そういうこう英作文が行われる。バイトリーダー知らないか、わからない。あのね、僕が一番注目したのはこの文言なんですよね。従来の問題に加えこんな問題を出しますよみたいな感じでこのサンプル例が出されてるんですよ。つまり従来の問題が一切関係なくなるかと、その可能性はかなり低いです、うん、結構青学を避ける人の言葉にちょっと入試が新しくなってどうなるか分かんないからって言うんですけど、過去問本当にやってて損しないからぜひやっておいてください。過去問ちゃんとやってくるやつとやってこないやつで大差が開く可能性非常に高いです。で次に総合問題ですね。今度はリーディングとライティングの力を試すって表記されてるんですよ、うんうんうん、総合問題なのにいいと思って、っていうか英語な試験なんですよね、うん、サンプル問題もただの自由英作文なんですよね。それこそドラゴンボールスーパーの第14巻の中でこうモロがベジータのビッグバンアタックに対して、まあなんてことない普通の気候派だな、大層な名前を付けやがってって言ってるんですけど、まさにもうただの英語なんです。これだけのためにこれ持ってきたの？そうです。知らない。ドラゴンボールスーパーみんな読んでる？読んでない。読んでるよ。鬼滅より読んでるよ。いやいや決めつけんな。それちょっともらっていい？いやいやいや、ちょっとこうライティングがすごくポイントになってきそうだから、ライティングの参考書とか対策しっかりやっておいてください。これがまず文学部の、まあ、大事な話になってきます。であと国語に関しては基本的に変化なしと書いてありました。ただまあちょっとだけ30字ぐらいの記述を出したいよっていうようなことが書いてあったので、でも30字ぐらいの記述って皆さん国語の問題集 2,3 冊もやってたらさ絶対あるじゃないですか。だからまあ過去問の範疇でなんとか対策なるでしょっていうようなレベルなので、まあもう国語も事実上変化なしと見ていいと思います。次に国際政経でね、この国際政経が一番厄介、正直論述と総合問題です。で論述っていうのは資料ですね、課題文だったりとかグラフだったりとか、あとまあこの課題文も日本語と英語どちらもありますっていうものが出てきて、でそれを見ながら考察して計算だったりとか数十字の記述だったりとか、あとはまあ細々としたね、なんかこう並べ替えの問題とか PKO の正式名称なんでしょうとか、ブンブンPKO! あ、BKB ね。はいはいはい。PKO 何の略か知ってる？パーソナルノックアウト。全然違うよ。ピースケーピングアプリ、ね。知ってるよ、もう、はい。国連英検持ってる。そうだね。持ってなかったらすごいね。持ってなかったらすごいね。あとめちゃくちゃ。あとね、グラフを作成させる問題とかもあって、不思議な問題が多い。こんなの一体どの問題集で対策するのっていうタイプの問題が多くて、感覚としてはね、慶応の SFC の小論文、あれ見た時と同じ感覚があって、うん、この問題できる人が僕ちょっと頭に浮かばないなっていうぐらい、練習どういう風にしようかなみたいなタイプの問題で、対策としては国語とか小論文の対策で行われる、まあ、記述対策を通しての思考力の厚みみたいなものは結構生きてくるかなぐらいに思われるぐらいで、事実上あんまり対策ないような気がしてます。次に総合問題、こっちは逆にねあんまり怖さないです。本当にこう簡単めな計算とかグラフとか、あとまあ英文の読解の問題とか、逆にちょっとこっちのサンプル問題はシンプル問題すぎて本番が怖い、本当にこんな簡単なの出すのみたいなところで、こっちは大丈夫だと思うんだけど、本当論述問題の方が大変かなって感じで、青学の国際政経はもしかすると政経選択者に有利かもしれないよって話をちょっとしたんですけど、ちょっとねマジで真実味を帯びてきて、中身見た時に政経選択者の人って覚えること少ない代わりに結構思考力とか考察力を試される問題って多いんですよ、うん、で普段からグラフ見たりとか論述問題とか計算問題とかっていうのに慣れてるから、そういう人はねもしかするとこの論述問題ね割といけるかもしれない、うん、テーマも結構時事的なんで、割とそういう人は本当有利に幾分か働く可能性高いなと思って見てます、うん、はい。そして最後看板の経済学部、一番受けてほしいですね、従来とほぼほぼ一緒、
あれだけ変化がたくさん見られる青学の入試形態の中でも経済学部に関してはほぼほぼ変化なしと見ていいです。要項がなぜか経済学部だけ全部英語で書かれてるんですけど、まあ、簡単に言うと5個大問出しますよと。大問1番は、まあ、いわゆる長文問題ですよと。和訳問題なんかもつけてみようかなということが書かれてます。で、大問2から大問5に関しては、まあ、グラマーセクションって書いてあるんで、まあ、文法問題なのかなともちょっと確認してみるんですけれども、まあ、なんかこう会話問題とかも出るし、あとまあちょっとこう語形変化させるような問題も出すしっていうところもまあちょこちょこ書いてあって、で過去問で言うと20年の大問2から大問4、19年の大問2、3、そして18年の大問2、3、4、このあたりのスタイルを継続していきたいというふうに思ってるのかなというふうに僕は見てますんで、この辺皆さんチェックしておいてくださったら、まあ、大問2から大問5のまあグラマーセクションに関しては、まあ、それなりに乗り切れるんじゃないかなと思われます。選択科目に関してはこれはもう完全に従来と同様と記載があったので過去問やってりゃ対策はできるでしょうというところですね。だから経済学部は事実上ねほぼほぼ過去問と同じスタイルなのでぜひ受けてください。今年人気落としてるから、本当ね、逆張りになりますんで、ぜひお願いします。みんな、ぜひですね、青学受けて、箱根駅伝を目指そう！おう！ちょ、しかない。あ、でもしてる、青学で、青ぐらい。もう一回。じゃあみんなですね、ぜひ青学受けてですね、箱根駅伝を目指しましょう！青学で会おう！